はい、どうも、メンヘラおじさんです。お疲れ様でございます。まあ、なんとかですね、生きております。で、まあ、直近ですね、借り換えのためにお金を借りて、債務整理の方をですね、一件、また終わらせました。で、残債一応ね、135万ぐらいあるんですよね。で、そのうちの債務整理は52万5千円かなでございまして、月々支払いがまあ5万2千円ぐらいでございます。で、まあ以前であれば、債務整理はね、6万5千円ぐらいの毎月支払いだったんですけれども、5箇所から、3箇所になって月々支払い5万2500円になりましたというところなんで、まあ1万3千円ぐらい月額払うのが減ってると。その代わりに、サラ金の方から、まあ月々6千円と2千円、合計8千円払うっていう契約になってるので、まあ1万5千円マイナス1万5000円プラス8000円で、まあ、7000円ぐらい、月々ですね、支払いは減りましたというところです。まあ、減ったんですけども、さらきの方はちょっともうちょっと長く払わないといけないと。で、一方で、3箇所に関しては、来年の9月まで、で、3年間の支払いが終わるので、まあ、そこで、残債が全部消えて、1100万の債務が、まあ、まるっとなくなるということになるところでございます。まあ、その月々5万円の返済がなくなればね、多分もうゴリゴリゴリっとこう、サラ金関係はもうさっさと返せちゃうんですよね。返せちゃうので、おそらく資産の積み上げっていうのができるような気がします。はい。まあキャバにも最近行ってないんでね。まあキャバをまあ言うたらガルバとか、あるいはその言うたらコンカフェに変えるだけでも多分ね2、3万浮くんですよね。で、いうようなところなんで、それだけでも浮くし、多分来年の9月以降はたまりは早くなってくるかなと思います。まあそれと同時にですね、今 YouTube の方も今950人で、なんですかね、ソーシャルブレードっていうその YouTube のなんだろうね、どれぐらいの勢いで伸びますよみたいな、なんかそういうサイトでもあと24日で一応1000人いくぜみたいなこと言われてるので、まあ伸びるんじゃないかなと思ってます。で、収益化したら、まあ、少しずつそれも返済に当てようと思ってるので、そっちの方も、うまいこといけばなと思ってるんですけども、まあ、気は焦ってますねというところでございます。はい。で、債務整理の方はまあそういう感じで、まあ借り換え無事終わりましたので、で、おそらく月5万円のその債務整理の方の残債を3、4ヶ月ぐらい削っていったら、多分ね、サラ金の方からまた借りてくださいって言ってくるんですよ。で、それでまたもうちょい借りて、その債務整理の先を1箇所か2箇所潰していくと、よりその返済が早くなるというところなんで、返済が早くなるというのとプラス月々の支払いが減るので、そこら辺のところをまあ調整しながらですね、もうちょっと見たまあ1100万の債務の方をなくす方向で言うたら力を入れていきたいなというふうに思ってございます。以上です。